屋島が自然に恵まれてる、うん、丘に囲まれているので風が弱いんですね。盆地というか冷気がそのたまりやすくて寒いので、それで作りやすかったんだと思います。水がきれいっていうのと晴天率がすごい高い、雪が少ないのでチミ豆腐を作るにはいい気候になってますかね。天候だけは自分の力でどうにもならないので、そのお豆腐作るにはいい条件に恵まれて、マイナス3度になるともう外へ出して雲が出てきたりだとか、うん、雪がちらついた時はまたそれを取り込まなきゃいけない。一晩で何回もこうやって出したりしまったりっていう夕べ本当に、ね、寝られなかった雪とか雨の少ないところでね、そういう土地っていうことに感謝。チミ豆腐の場合、きめ細やかにするためによく崩します。天然のチミ豆腐は本当に滑らかです。チミ豆腐はガタガタって120回回すんです、ササラを、うん、そこがでもやっぱり一番豆腐の決まるところらしいんですよ。この豆腐の出来の良し悪し、すごく神経を使ってやってるから、話しかけられたらすごく怒ってそのササラっていうのを叩いても怒るぐらい今それだけ重要なところだっていう。お豆腐に命を吹き込むってよく言うけどね。おからも搾りかすではあるんですけれども、自分でも食べますし、肥料にして畑に戻して循環するみたいな形をとってはいます。地域の中で全てが回れば本当にそれに越したことはないので意識してはいますかね。師匠がよく言ってたんですけど、同じものは二度と作れない、豆腐は生き物だっていうふうにおっしゃってて、作ってる方がすごい誇りを持ってやってるっていうところがまた魅力なのかなと思います。450年この地で先祖代々根っこに根付いてるというか、大きな歴史の中にいるというか。I have never heard about this kind of tofu before. But it's like food. Frozen tofu, it's very zen produce. So it's very humble.This one was frozen, so really cold. Chotto frozen still. And then it was in hot oil and really hot. So it went from really cold to really hot. So it's kind of extreme tofu process. Nagano, kind of extreme weather and cold in the winter. And I think, but it's nicely done. I enjoy it, yeah. Yes, freshFrozen tofu reminds us of the ingenuity and good representation of the culture and its landscape.